ジャンガンマンさん。まずは学級裁判の簡単な説明から始めましょう。学級裁判の結果はお前らの投票により決定されます。正しい黒を指摘できれば黒だけがお仕置きだけど、もし間違った人物を黒とした場合は黒以外の全員がお仕置きされ、みんなを欺いた黒だけが晴れて卒業となります。さてと、何から始める？犯人はもう決まってるよ。あ、なんかデジャブだ。さくらちゃんを殺した犯人は、さくらちゃんのことを憎んでた戸上か深川か葉隠れ、あんたたちの誰かだよ。バカバカしい。私は関係ないわよ。そうだ、俺が人殺しなんてするわけねえべ。言い訳したってダメだよ。なぜ俺たちが犯人だと思うんだ？動機があるからだよ。あんたたちはさくらちゃんを憎んでたじゃん。それだけか。話にならんな。それだけの理由で引き疑うなんて。最低よ。人として最低だわ。誰かがさくらちゃんを殺したんだよ。なぜ俺たちが犯人だと思うんだ？動機があるからだよ。あんたたちはさくらちゃんを憎んでたじゃん。それだけか。話にならんな。それだけの理由で疑うなんて。それは違う。朝比奈さんが疑ってるのって、その3人が大神さんに呼び出されてたからだよね。そうだよ。しかも事件の直前にね。だから間違いないよ。そいつらの中にさくらちゃんを殺した犯人がいるんだ。呼び出されてたなんてどう考えても怪しいよ。絶対あんたたちの中に犯人がいるんだよ。呼び出されたことは確かだな。俺は会いに行ってないぞ。あ、私も行ってないわ。俺も会いには行ってないわ。誰も会いに行ってないわけないじゃん。誰かが嘘ついてんだよ。
呼び出されてたなんて、どう考えても怪しいよ。絶対あんたたちの中に犯人がいるんだよ。呼び出されたことは確かだが、俺は会いに行ってないぞ。あ、私も行ってないわ。俺も会いには行く。それは違う。葉隠君は僕と話してる最中、小さな紙を落としてたよね。赤い水玉模様の紙だよ。なんで急にそんなこと言うんだべ。赤い水玉模様って、私がさくらちゃんにあげた飴の包装紙と一緒だ。いや、それはその、あの飴は倉庫に入れるようになった直後、私が段ボールごと独り占めしてるから。それと同じものはもう倉庫にも残ってないはずだよ。だとしたら、葉隠君はその飴をどこで手に入れたの？さくらちゃんからだ。それしかないよ。そのオーガからもらったのは確かだけど、だけどもらったのはずいぶん前なんだ。だから事件とは関係ないんだって。いつもらったの？葉隠君が大神さんと最後に会ったのって、朝比奈さんを保健室に連れて行った時だよね。つまりあの時より前にもらったってことだべ。葉隠君、それはおかしいよ。朝比奈さんが大神さんに飴をあげたのは、保健室から出た後だったんだ。保健室で会ったのは最後なら、葉隠君がその飴をもらってるはずがないんだよ。あれも、それは、その…ああ、あったさ。娯楽室で大賀と会ったさ。それの何が悪いんだって？だけど、会っただけだべ。俺は何にもしてねえって。お願い、信じて。怪しいわね、あなた。怪しいのはおめえの方だべ。また逆切れ。ただの逆切れじゃねえぞ。犯人は深わっちなんだ。その証拠だってあるんだからな。はあ、証拠って何のこと？シャイニングメッセージだべ。現場に深わって血文字があったろ。そうだ、ダイイングメッセージだべ。マイゾノッチの時にもそんなこと言ってたじゃねえか。あ、それって私も見た。そうだろそうだろ、犯人は深わっちなんだべ。何言ってんのよ、そんなわけないじゃない。往生際が悪いぞ。葉隠君、ちょっと待って。あなたがそのダイイングメッセージを見つけたのはいつのこと？確かオーガの死体を発見した時だべ。そうだったわね。あなたは朝比奈さんから現場の捜査を禁止されていたのですね。つまりダイイングメッセージを見つけたなら、死体を発見した時しかないはずよね。あの雑誌ってキリギリさんが見つけた時は雑誌棚の中にあったんだよね。そうよ、私があの雑誌を雑誌棚から取り出して、そこでダイイングメッセージを見つけたの。現場での捜査が始まった後だね。だとすると、さっきの葉隠君の発言っておかしいよね。おかしい？何がおかしいんだべ。何もおかしくねえっての。
ッセージを見つけたのはオーガの死体を発見した時だべ。私がダイイングメッセージを見つけたのは捜査が始まった後だった。雑誌棚の中から雑誌を取り出してそこでダイイングメッセージに気づいたのだ。これだ。どうしたんだって。なんもおかしくねえって。俺がダイイングメッセージを見つけたのはオーガの死体を発見した時だべ。それは違う。大神さんの死体が発見された時、あの雑誌はまだ雑誌棚の中にあったんだ。キリギリさんがそれを取り出したのは捜査が始まった後のことなんだよ。つまり捜査の時に現場にいなかった葉隠れ君がダイイングメッセージを見たはずがないんだ。葉隠れ君、本当のこと教えてよ。君はあのダイイングメッセージをいつ見たの。待て、話をすり替えんなって。俺がいつ見たかは問題じゃねえはずだ。オーガが残したバイキングソーセージによると犯人はフカワッチで間違いねえはずだべ。なんかどっちから突っ込むべきか分からなくなってきた。それがあいつの手なのよ。そもそもあのダイイングメッセージって本当に大神さんが書いたのかしら。はい。そんなん決まってんべ。間違いなくオーガが書いたもんだべ。 100% 絶対的にオーガが書いたんだ。この俺が言うんだから間違いねえって。証拠あんのかって。俺の占いは3割当たる。オカルトは信じねえんだ。役立つだべ。俺の占いは3割当たる。オカルトは信じねえんだ。正気待ちだべ。証拠あんのかって。俺の占いは3割当たる。オカルトは信じねえんだ。やったばすだべ。証拠あんのかって。これで証明するよ。大神さんがあのダイイングメッセージを書いたとは考えられないよ。だってあのダイイングメッセージって指で書かれたみたいだったけど。でも彼女の死体は両手とも綺麗なままだった。指に血なんてついてなかったんだ。あんねー。じゃあそのダイイングメッセージって誰が書いたの。ひょっとして葉隠れ君が捏造したものだったりして。だからこそ彼はダイイングメッセージの存在を知っていたとか。はい、そうなんです。あ、認めた。やっぱりそうだったのね。でもどうして捏造なんか。それはその俺がオーガを殺しちまったからだ。聞いてくれるか。俺の最後の話を。オーガからの呼び出しのメモを受け取った俺は約束通り昼前に娯楽室に向かったんだ。のこのこ会いに行ったのか。バカなやつめ。そん時のことだべ。だけどそれを最後にオーガは口を開かなくなった。しんどい沈黙だったべ。その時だった。急
急にオーガが何かをつぶやいたんだ。それを聞いた瞬間、なんかひらめいちまったんだ。オーガは俺を殺す気だって。俺を殺してここから出ていく気なんだって。ほらビビっちまって、そんで月を見て、近くの棚にあったモノクマボトルでオーガに殴りかかっちまったんだ。オーガの背後から不意の一撃を食らわしちまったんだべ。そうしたらオーガはぐったりして、そのまま動かなくなっちまった。俺はそこで我に返って、このままじゃ処刑されちまうと思って、テーブルの上にあった雑誌に「不可は」って血文字を残してとんずらしたんだ。迷惑よ、罰に値するわ。これが今回の事件の全貌だべ。あとは煮るなり焼くなり好きにしてくれ。煮たり焼いたりなんかしないよ。処刑だよ。さくらちゃんを殺したあんたは処刑だよ。じゃあもう投票でいいよね。犯人も決まったんだしさ。いいえ、科学レ君の話はまだ終わっていないはずよ。え、終わってないって。今の科学レ君の話だけでは説明のつかない彼の行動があったはず。その説明を聞かない限りまだ終われないわ。には葉隠れ君が雑誌を隠したことの説明がなかったよね。死体が発見された時、ダイイングメッセージが書かれた雑誌は雑誌棚に戻されてたけどさ、どうしてわざわざ見つかりにくい雑誌棚に戻したの？それじゃ捏造の意味なんてないのに。いや、というかだな、俺は隠してなんかねえぞ。ちゃんとテーブルの上に置いといたはずだけど。嘘よ、嘘に決まってるわ。すでに犯行を自白しているのに今さら嘘をつくとは思えないわ。嘘じゃないってだとすると、葉隠れ以外の誰かがあの雑誌を雑誌棚に戻したということになるな。つまり事件前後に娯楽室を訪れた人物が他にもいたということだ。おそらくその考えで間違いないはずよ。それって誰なの？その人物があの雑誌を隠したんだとすると、それはあのダイイングメッセージを見られると困る人物だったはず。これだ！深川さんだよね。え？だってダイイングメッセージを見られて困る人って、実際に名前を書かれた深川さん以外に考えられないよ。そうなの？あんたも娯楽室に行ったの？なんで私が？いえ、そうじゃなくて。そんなことはどうでもいいじゃない。犯人はもう決まったんでしょ？さっき葉隠れだってそう認めてたじゃない。そうです、俺がやりました。違うよ。なんであんたが答えるのよ。葉隠れ君が大神さんをボトルで殴ったのは確かだよ。でも事件はそれで終わりじゃなかったんだ。終わりじゃなかったってどういう意味？つまり葉隠れ君は犯人じゃない、そういう意味で。何言ってんのよ、そんなことありえないわよ。だったらもう一度葉隠れ君にさっきの話をしてもらいましょう。そうすればはっきりするはずよ、彼が犯人じゃないと。それで俺はどうすれば？今言った通りね。もう一度大神さんを殴打した時のことを話して。なんかわからんけど、わかったべ。
っちまったんだ。近くの棚にあったモノクマボトルでオーガの背後から不意の一撃を食らわしたんだ。不意の一撃ってことはあなたがオーダしたのは1回なの？殴ったのは一回だね。それでボトルも割れちまったんだ。そんでオーガはぐったりと。ほら決まりじゃない。やっぱり犯人は赤くれなのよ。これはやっちまったんだ。近くの棚にあったモノクマボトルでオーガの背後から不意の一撃を食らわしたんだ。不意の一撃ってことはあなたがオーダしたのは一回なのね。殴ったのは一回だね。それでボトルも割れちまったんだ。そんでオーガはぐったりと。ほら決まりじゃない。やっぱり犯人は墓くれなのよ。俺はやっちまったんだ。近くの棚にあったモノクマボトルでオーガの背後から不意の一撃を食らわしたんだ。不意の一撃ってことはあなたがオーダしたのは1回なの？殴ったのは1回だね。それは違う。ハガクレ君のオーダのせいで大神さんが死んだなら、彼女の頭の傷が2つだったことの説明がつかないよ。2つ？そう、彼女の頭部の傷は2つだったのよ。死体を触るのが趣味の女が言うんだ。間違いないんだろう。でも俺が殴ったのは1回なのに、どうして頭の傷が2つあるんだ？実はオーダが2回あったってことよ。しかもモノクマボトルによるオーダだね。ちょっと待ちなさいよ。頭の傷だけでどうしてそこまでわかるの？オーダが2回もあったなんて、それもモノクマボトルによるオーダなんて。手がかりは頭の傷だけじゃない。現場に残されたモノクマボトルにもあったわ。あのモノクマボトルには明らかに不審な点が。その不審な点をはっきりさせることでモノクマボトルでのオーダが2回あったと分かるの。思い出してみて、事件後の娯楽室の棚には4本のモノクマボトルが残されていたでしょ。それと床には1本分の破片とモノクマフィギュアが落ちていたわけ。ハガクレ君は大神さんをオーダした時に割ったボトルだよね。つまりあの現場には4本のモノクマボトルと1本分の破片があったことになるけど、でもモノクマボトルは全部で6本のはず。1本足りないの。どうしてモノクマボトルが全部で6本だってわかるのよ。簡単よ。あのモノクマボトルに隠された規則性を見ればすぐにわかるじゃない。モノクマフィギュアが持ってるのは
全部チェスの駒なんだ。キング、ルーク、ビショップ、オーン、確かに全てチェスの駒だな。すると割れたモノクマボトルの中に入ってたモノクマフィギュアはライトの駒だったのね。それがどうしたのよ。あなたはチェスにはあまり詳しくないのね。だったら教えてあげるわ。チェスの駒の種類はキング、クイーン、ルーク、ナイト、ビショップ、ポーン、全部で6種類なの。だけどあの現場に残されていたのはキング、ルーク、ビショップ、ポーンの4体で、床に落ちていたナイトだけ。あ、クイーンのフィギュアが足りないんだ。そうなんだ。現場にあったモノクマボトルの5本、つまり1本足りないんだよ。何よ、チェスが何だって言うのよ。日本人なら将棋だべ。そうよ。じゃなくて私が言いたいのは、確かにボトルは足りなくなってるかもしれないけど、それが事件と関係している根拠なんてどこにもないじゃない。事件前からすでに1本欠けてたのかもしれないじゃない。いいえ、亡くなったモノクマボトルが事件に関係しているのは明白よ。なんで明白なのよ。亡くなったモノクマボトルはどういう状態だったか、それを考えてみればわかるはずよ。亡くなったモノクマボトルはおそらく割れた状態だったはずだよ。どうしてそんなことがわかるのよ。だって証拠も残ってるから。証拠？現場で割られたボトルが一本だけじゃないってことを示す証拠だよ。何なのよその証拠って。してみたんだ。現場に散乱してたボトルの破片と割れてないモノクマボトルの重さを比べてみたんだ。そしたら集めた破片の方が重くなったんだ。そんな結果になった理由は、現場に散乱してた破片がボトル1本分より多かったからなんだよ。つまりあの現場では2本のモノクマボトルが割られていたの。だけどそのうち1本分の破片とモノクマフィギュアは何者かに処分された。その際その人物は破片を多めに残してしまったんでしょうね。まあきっちり測るというのも難しい話でしょう。でも破片を処分ってどうしてそんなことをする必要があったの？それが事件に関係するものだったからだよ。これだ！大神さんの2発目の王だ。処分されたモノクマボトルがそこで使われたんだよ。大神さんの頭部にあった2つの割られた2本のボトル、それらを踏まえて考えてみれば導き出される結論はそれしかない。そして犯人は1本分の破片だけを処分することでオーダーは1体だったと見せかけようとしたんだ。だとすると2発目のオーダーを行った人物は葉隠君以外の誰かということになるはずよ。そうね。かも。雑誌を隠した件もあるし、あなたが事件前後に娯楽室を訪れた可能性は高いわ。待ってよ。確かに2発目のオーダーはあったかもしれないけど、それをやったのが私って根拠はどこにもないはずよ。いや、間違いない。目が犯人だべ。
さっきまで自分が犯人だって言ってたくせに。俺は自分の過ちを認めることを恐れないんだ。そういうタイプなんだべ。それにそう断言できる根拠も思い出したぞ。一応聞いておこうか。あれは俺がオーガに呼び出された直後のことだ。いきなり呼び出されて不安だった俺は、予定時間より早く娯楽室の前で張り込みをしていたんだ。そんでしばらくしたところで俺は見たんだ。ガワッチが娯楽室に入っていくとこうな。その直後、今度はオーガが娯楽室に入っていった。だから部屋の中にはフカッチもいると思って俺は安心して娯楽室に入ったのに、そこにいたのはオーガだけだったんだ。フカッチは消えちまってたんだべ。なぜそんな大事なことを今になって言う。自分が殺人を犯してしまったというショックですっかり忘れていたべ。誰かあいつの頭のネジを探してやれ。おい、フカッチ、あの時、おめえはどこに消えてたんだ。あんたの見間違いよ。私は娯楽室なんかに行ってないわ。消えたんじゃなくて、隠れていたのかもね。娯楽室のどこかに。私が娯楽室に隠れてたなんて、そんなわけないじゃない。この妙な言いがかりばっかり。この害虫どもめ。残されてたのは知ってる。そう、誰かがロッカーの中に隠れた時、うっかり手形を残しちゃったんだろうけど。お母さん、この手形に見覚えはない。ないわよ。だったらこの手形とあなたの手を比べてみましょう。そうすればはっきりするもんね。フカは俺に手間をかけさせるの。正直に言うんだ。はい、私の手形です。あっさり認めたべ。じゃあさくらちゃんを殺したのもあんたなんだね。そんなわけないじゃない。正直に言え。私が殺しました。多分これまたあっさりだべ。だけど多分って何。深尾さん、詳しい話を聞かせてもらえる？あなたと大神さんの間に何があったの？いいえ。私は
大神に呼び出された後、先回りして娯楽室に乗り込むことにしたの。行かないと何されるかわからないし、かといって正面から行くのも怖いから、先に忍び込んでよって思って、それでロッカーの中に隠れて。じゃあひょっとして見てたんか、俺がオーガを殴るとこも。その後あんたが私の名前でダイイングメッセージを捏造した時もね。そりゃなんとも気まずい気分だべ。だから私は葉隠れがいなくなった後、すぐにロッカーから出て、その雑誌を雑誌棚に戻したのよ。その時雑誌を上下逆さまにして戻しちゃったんだね。仕方ないじゃない、急いでたんだから。間抜けすぎるな、どいつもこいつも。そんなことより、さくらちゃんを殴ったのはどうして？雑誌を棚に戻した直後、急に背後から獣のうなり声みたいなのが聞こえて、それで振り返ったら、血まみれの大神さくらが私を睨んでたのよ。その血を見たせいで私は雑誌棚の前で気絶しちゃって、だからその後のことは覚えてないの。あとはあいつに聞いてもらわないと。ほっほー、出てまいりました。やっぱおめえのせいだったか。私のせい、白夜様のせい、二つのせいがぶつかり合うことで、そのせいはより高みに。聞かれたことだけ答えろ。お前が大神さくらを殺したのか？大前提としまして、私とネクラは同じ記憶を共有してないのです。なので何が起きたのか詳しいことは分かりませんが、とにかく私がすやすや寝てたら、誰かがガシガシ揺すり上がるわけよ。あれ、王子様？と思って目を開けたら、なんとスプラッサー！私びっくり！びっくりしすぎて、近くにあったボトルで引っ張ってきた。だって怖かったんだもん。さくらちゃんは心配してくれてたんだよ。それなのにひどいよ。ひどいのはあいつだっつーの。おかげで燃える男子以外は初めて殺しまったよ。その後あなたは証拠隠滅のためにモノクマボトルの破片を処分したよ。だって女なんかを殺したせいで死にたくないじゃん。どうせ死ぬなら白夜様を殺して死にたいわ。どこかで一人で死ね、一切の意味もなくただ死ね。ついてなかったの、いろんな不運が重なったのよ。だっていつものオーガチンなら私のバトル攻撃ぐらい平気でかわせたはずよ。さすがの彼女も葉隠れ君から受けたオーダのダメージは残っていたんでしょう。いや、なんつうか、でもよかったべ、オーガは俺が殺したわけじゃなかったんだな。これで決定だね。じゃあさっさと投票を始めようよ。ほらどうしたの、みんな投票でしょ、さっさと投票しようよ。いや、まだだ。え、まだって何がまだなの？さっきの深川の話を聞いて妙だとは思わなかったのか？いや、思うはずだ。思わないわけがない。ん？妙って？葉隠れのオーダー、その後の深川のオーダー、だがそれで終わりではなかったんだ。おい深川、もう一度さっきの話をしてやれ。お前が気絶した後の話だ。そうすればいくら間抜けなこいつらでもさすがに気づくはずだ。
シヤシヤ寝てただけ。そこを王たちに起こされたの。目が覚めたのは雑誌の前だったわ。血だらけのオーガに驚いたおめえはモノクマボトルでオーガを殴ったんだな。そう、オーガチーム王たち。お前がオーガニを殴った場所はどこだ。私が目覚めた場所と一緒よ。雑誌棚の前でやっちゃいます。私はつやつや寝てただけ。そこを王たちに起こされたの。目が覚めたのは雑誌棚の前だったわ。血だらけのオーガに驚いたおめえはモノクマボトルでオーガを殴ったんだな。そう、オーガチーム王たち。お前がオーガニを殴った場所はどこだ。私が目覚めた場所と一緒よ。雑誌などの前でやっちゃいます。そりゃ違う。大神さんは椅子に座ったままの姿勢で死んでたんだ。雑誌棚の前でのオーダが死因なら、彼女が椅子で死んでたことの説明がつかないよ。ようやく気づいたか。そんなの、その殺人鬼が嘘ついてるだけだよ。本当は椅子に座ってるオーガを殴ったんだろ。え、そうなんだろ。いや、雑誌棚の前でオーダがあったことは確かだ。現場を調べた人間なら全員がそう思うはずだ。これだ。雑誌棚の前でのオーダーはあったはずだよ。棚の前に残されてた血痕がその事実を物語ってるんだ。じゃあオーガを殺した後、ジェノサイダーが死体を移動させたんじゃねえのか。俺が殺したと見せかけるためにな。俺が殴った時、オーガは椅子に座ってたからな。いやいや待ちなさいって。私はハサミ以上に重いものは持てないんだって。だからあんな巨大な筋肉運べるわけねえだろ。じゃあどういうことだ。どうだ、これでも事件は終わったと言えるか。でも、それにこの事件の最大の謎である密室トリックもまだ解けてないわ。あの謎が解けない以上、この事件を解決させたとは言い切れない。あんな密室トリックなんて簡単じゃん。カーがさくらちゃんを殺した後、またロッカーに隠れたんだよ。なるほど、ジェノサイダーは密室が破られるまでずっとロッカーの中に隠れてたんだな。そんで密室が破られたどさくさに紛れてロッカーの中から出てきたんだべ。いや、それは違うと思うよ。これだ。娯楽室のドアを破る前、朝比奈さんも僕と一緒に見たはずだ。あの時点ですでにロッカーは開いてたでしょ。だから深谷さんがずっとあのロッカーに隠れてたとは考えられないんだ。じゃあジェノサイダーはどこに隠れてたんだべ。私は知らんよ。そもそも密室トリックって何。おめえは犯人なんだろ。なんで知らねえんだって。ってことは私は犯人じゃなかったりして。そんなの嘘だよ。嘘ではない。さっきから言ってる通り、この事件には続きがあるんだ。だけどよ、ジェノサイダーが犯人じゃねえとなると、オーガの死因は頭部のオーダじゃねえってことになるぞ。それがどうした。だって別の死因なんて考えられないし。お前らがその可能性を見落としているだけじゃないのか。
オーガの死因がジェノサイダーのオーダじゃないとすると、じゃあオーガはどうして死んだんだ。別の死因なんてありえないよ。さくらちゃんの死因は頭部の傷以外には考えられないよ。結局私のせいにされてる。オーガの死因がジェノサイダーのオーダじゃないとすると、じゃあオーガはどうして死んだんだ。別の死因なんてありえないよ。さくらちゃんの死因は頭部の傷以外には考えられないよ。それは違う。モノクマファイルによると、大神さんは吐血をしてたらしいんだ。その吐血が大神さんの死に関係してるとは考えられないかな。実際大神さんの死体にはその痕跡も残ってたしさ。そんなの頭を殴られた時に口の中を切っただけかもしれないじゃん。口の中を切っただけならモノクマファイルに吐血なんて書かないでしょう。それに彼女の口の中には切ったような傷なんて見当たらなかったよ。そこまで調べたの？本当に死体大好きっ子ね。死体に興味があるわけじゃないの。謎の解明に興味があるだけ。だけどよ、口の中を切ったわけじゃねえなら、その吐血の原因って体内で起きた異変が原因ということだ。おそらく大神さくらは毒を盛られて殺されたんだ。毒を盛られた？そうだ。この俺がたどり着いた結論である以上、そこに間違いはない。しびれる。ありえないよ、毒なんて。信じられないか。だったら説明してやろう。犯人がどうやって大神に毒を飲ませたのかをな。説明なんてできるの。無論だ。では始めるぞ。静かに白夜様の話を成長しなさい。おめえが一番うるせえって。謎を解く鍵は4階の科学室にある。え、娯楽室じゃなくて。だったら俺も調べられたじゃねえか。現場の立ち入りを禁じられた程度で捜査を諦めたお前には決してたどり着けん場所だ。まあ当たってんべ。あの科学室には大きな薬品棚があり、そこには様々な薬品類が揃えられていた。そこでこんなものを見つけたぞ。それって毒薬か。そこまで強い毒ではないが、それなりに飲めばそれなりに死ぬ。だがこの毒の性質などはどうでもいいんだ。問題はこの毒薬の置いてあった場所だ。どこに置いてあったんだ。科学室の棚は A と B と C の3つに分かれていた。 A の棚には栄養剤、 B の棚には試薬、 C の棚には劇薬や毒薬の類が置かれていたな。じゃあその毒薬も C の棚にあったんですね。さあどうだろうな。これだ。その毒薬って A の棚に置いてあったんだよね。でも A の棚って栄養剤とかが置かれてる棚なんだろ。妙だろ。なぜ栄養剤が置かれている A の棚に毒薬の瓶が紛れ込んでいたんだろうな。なんでだべ。これが犯人が行った入れ替えの副産物だからだ。どういう意味。こういう意味だよ。白夜様。
粉だけ飲んだら喉がガーってなるから。あ、もう毒吐き出させんのが先だろう。確かに吐き出したくなるような味だな。これのどこが高級品だ。何の話だね。もちろんプロテインの話だ。プロテイン？ヨガミ君、その瓶を貸してもらえる？ああ、はまわないぞ。これ、プロテインね。そうだ、その瓶に入っていたのは毒薬ではなくプロテインの粉末だったんだよ。だとすると逆に、本来この瓶の中に入っていたはずの毒薬はどこに行ってしまったんだろうな。粉末が入れられてたなら、その逆もそう考えられるはずだよね。そうだ、毒薬とプロテインはそれぞれ中身が入れ替えられていたはずなんだ。プロテインの中身は毒薬の瓶の中に、毒薬の中身はプロテインの容器の中にな。そしてそう考えれば、犯人が大神に毒薬を飲ませた方法も見えてくるんだ。マジか。犯人は大金に現場にあったあるものを渡すことで毒薬を飲ませたはずだ。これだ。犯人が大神さんに渡したのってプロテインの容器？しかも毒薬の入ったプロテインの容器だ。犯人はそれを渡すことで大神に毒薬を飲ませたんだ。それこそがあいつの本当の死因だったんだよ。そういや、オーガは前から言ってたべ、プロテインは万病に効くって。だからオーガは頭に傷を負った時、その治療のためにプロテインを飲もうとして、そこで差し出されたのが毒薬が入れられたプロテインの容器だったんだ。そしてその入れ替えを行った人物の正体もすでに突き止めているぞ。マジか。誰がやったんだべ。薬の入れ替えを行った人物を示す証拠は化学室にはっきりと残されていた。浴室の棚の前に残された足跡、入れ替えをした人物を示す証拠ってあれのことだよね。今朝俺が化学室を訪れた時はあそこに足跡など存在しなかった。つまりあの足跡がつけられたのは事件前後のことだ。とすると事件に関係しているのは間違いない。しかも足跡が残されていたのは A の棚の前だった。プロテイン入りの毒薬の瓶があった棚だ。おそらく A の棚で毒薬とプロテインを入れ替える際、犯人が足跡を残してしまったんだろう。そしてあれだけはっきりと足跡が残っていれば、
誰のものか割り出すのは容易だ。今すぐ俺たち全員の靴を調べるぞ。そうすればすぐに。私だよ、私だよ、その足跡。あ、朝比奈さん。だってどうせバレちゃうなら自分の口から言った方がマシでしょ。じゃあオーガを殺したのって。うん、そうだよ。私がさくらちゃんを殺したんだよ。やはり俺の睨んだ通りだったな。あの足跡はどう見てもスニーカーのものだった。そして俺たちの中でスニーカーを履いている人物といえば、俺だ。僕と朝比奈さんだけ。そうか、だから戸上君はあの時。この足跡が苗木のものではないなら残る可能性は朝比奈っちだけ。ついでに言えば学級裁判に入ってからの朝比奈は何やら様子がおかしかった。やけに投票を急いでいたよな。それは自分の罪を他人に押し付けるためだった。だから結論を急いでいたんだろう。そんな、信じられないな。何が信じられないと言うんだ。だって朝比奈さんと大神さんは親友同士なんだし。親友同士だからこそチャンスだったんじゃないか。親友である朝比奈から渡されたプロテインなら大神は怪しむことなく口にしたはずだ。親友、朝比奈はその関係を利用したんだよ。そうすることで被害者である大神を騙し、さらには俺たちをも騙そうとしたんだ。朝比奈よ、お前にしてはなかなかえげつない方法を考えたもんだな。朝比奈さん、本当なの？本当に大神さんを殺したの？もし本当なら、どうしてそんなことしたんだよ。娯楽室で頭を怪我してるさくらちゃんを見つけた時にね、さくらちゃんから頼まれたんだ。プロテインを持ってきてほしい。だけど科学室にプロテインを取りに行った時、ふと思いついちゃったんだ。今なら殺せる、そう思ったんだな。それで薬の入れ替えを行い、毒薬入りのプロテイン容器を渡したというわけか。そうしたらさくらちゃん、それを一気に飲み干して、それで待って、そんなの納得できないの？まさかお前まで親友を殺すはずがないとでも言うつもりか。まだわからないのか。このゲームはそんなに甘くないんだ。友情なんて甘い考えは通用しない。他人を出し抜き蹴落としてこそなんだ。他人のために自分を犠牲にする人間など存在しない。誰もが最終的には自分のことだけを考えるんだ。その女が自分のために大神を犠牲にしたようにな。だとして納得できない。いつまで言っている。勘違いしないで、センチメンタリズムなんかで言ってるわけじゃない。私はただ解けない謎に納得していないだけ。それって密室トリックのこと？朝比奈さん、あなたが犯人なら説明して。あなたはどうやってあの密室を作り上げたの？それはそんなことどうだっていいじゃん。犯人だからって全部教えなくちゃいけないの？そういうわけじゃないけど、
でもあなたが話せない理由は気になるわね。まさかお前、朝比奈は犯人ではないというつもりか？だとしたら？ありえん。薬を入れ替えている以上、犯人は間違いなく朝比奈だ。本当にそうなのかな？信じたくないって気持ちを抜きにしても、なんだか不自然に思えるんだけど。何がだ？だってさ、あんなに目立つ足跡をそのまま残しておくなんて、なんていうか、宝様すぎるような。そう、自分から怪しんでくれと言ってるみたい。それは緊張してたせいで足跡をつけてることに気づかなかったんだよ。気づかなかった？そうだよ。そうなんだから仕方ないじゃん。ねえ朝比奈さん、もう少し詳しく聞かせてもらえるかしら。あなたが毒薬とプロテインを入れ替えた時のこと。なんでそんな必要ないじゃん。朝比奈さん、僕からもお願いするよ。分かったよ。勝手にしろ。朝比奈が犯人なのは明らかなんだ。他に怪しい人間もいない。朝比奈以外の真犯人などいるわけがない。朝比奈さん、始めていいわよ。科学室に行った後のことからお願い。私はまず最初に C の棚に行って、そこから毒薬を取り出したんだよ。棚の前に粉末を撒き散らしたのはその時。そうだよ。棚から毒薬を取り出す時にうっかり瓶を落としちゃって。分かったわ、続けて。次に A の棚にプロテインを取りに行って、そこで薬の入れ替えをしたんだよ。その薬の入れ替えが終わった後は、私は毒薬を入れたプロテインの容器を持って化学室から出て行ったんだけど、その時プロテインを入れた毒薬の瓶をうっかり A の棚に戻しちゃったせいで、そのせいで全部バレちゃって、それで終わりだよ。ねえ朝比奈さん、今の話だとさ、君は最初に C の棚から毒薬を取り出した後、そのまま A の棚にプロテインを取りに行ったんだよね。つまり朝比奈さんは C の棚から A の棚に移動したってことになるよね。うん、そうだけど。朝比奈さん、今の話をもう一度聞かせてもらえる？そんだまこちん、やけに積極的じゃね。何度聞いても同じだ。まったく、いつまで続けるつもりだ。私は最初に C の棚に行って、そこから毒薬を取り出したんだよ。その時棚の前に粉末を撒き散らしたのよ。棚から毒薬を取り出す時に瓶を落としちゃって。それでその後は？ C の棚から A の棚に移動して、そこで薬の入れ替えをしたんだよ。その入れ替えが終わった後は、プロテインを入れた毒薬の瓶を A の棚に戻して、私は毒薬を入れたプロテインの容器を持って化学室から出て行ったんだ。これで終わりだよ。もういいだろ、いつまで続ける気だ。私は最初に C の棚に行って、そこから毒薬を取り出したんだよ。その時棚の前に粉末を撒き散らしたのよ。棚から毒薬を取り出す時に瓶を落としちゃって。それでその後は？ C の棚から A の棚に。それは違う。
朝比奈さんは最初に C の棚に毒薬を取りに行って、そこで粉末を撒き散らしたんだよね。それがどうしたの？その後君はプロテインを取り出すために C の棚から A の棚まで移動したって言ったけどさ、でも現場に残されていた足跡は C の棚から A の棚には向かってなかったよ。これって今の朝比奈さんの言葉と矛盾してるよね。え？足跡を偽装するためにわざと遠回りしたんじゃねえのか？それはないよ。だって朝比奈さんがさっき言ってたでしょ。どういうことだ、朝比奈。それは朝比奈さん、あなたは嘘をついてる。だってこの足跡を見る限りだと、朝比奈さんが化学室で取った行動は、粉末が撒き散らされた後に化学室にやってきて、そのまま直接 A の棚に向かった。つまりあなたが C の棚には行かず、 A の棚だけで何かをしたみたいだ。なんだこれは、どういうことだ、何が起きている。それに朝比奈さんの証言でおかしいのは足跡の件だけじゃないわよ。なんだと。それを説明する前にまずは新しい証拠を提出させてもらうわね。新しい証拠だと？バカな、そんなものがあるはずない。あら、その証拠をくれたのはあなたじゃない。さっき戸上君から受け取った毒薬の瓶の中にその証拠が隠されていたわ。こんな大事なものに気づかないのに致命的な見落としをしたわ。言ってみろ、そこに何があったと言うんだ。私が見つけたの、これよ。瓶の底の方に紛れ込んでいたわ。戸上君も粉末を飲んでくれたおかげで隠れていた破片が出てきたみたいね。おかげで謎が解けた。感謝しておくよ。なんだその破片は。そう、戸上君にはまだわからないわね。だったら大事ね、あなたが代わりに答えてあげた。僕は。ナエギ、言ってみろ、その破片が何だと言うんだ。無駄。それって娯楽室の窓ガラスの破片だよね。窓ガラス、僕が割った娯楽室の窓ガラスも薄水色だったし、だから間違いないと思うよ。そうね、間違いないわね。でも間違いないからこそ変なのよ。どうして娯楽室の窓ガラスの破片なんかがこの毒薬の瓶の中に紛れ込んでいたのかしらね。それの何がおかしいの？おかしいよ。だって朝比奈さんの証言によると、毒薬の瓶は化学室の A の棚に置いてきた。朝比奈さんはそう言ってたはずだよ。それなのにあの毒薬の瓶の中に娯楽室の窓ガラスの破片が入ってたってことは、朝比奈っちの証言は嘘ってことか。本当は毒薬の瓶は娯楽室にあったんだよ。少なくとも娯楽室の窓ガラスが割れるまで、密室が破られた時までは、ね、そうでないとあの瓶の中に窓ガラスの破片が入っていたことの説明がつかないよ。そしてそれは密室が破られた後で化学室の棚に戻された。
逆に現場に落ちていたプロテインの容器、あれが娯楽室に持ち込まれたのは、恐らく密室が破られた後も、つまり大神さんが死んだ後だったはず。待て、話が飛躍しすぎだ。確かに毒薬の瓶は密室時の娯楽室にあったのかもしれん。だがプロテインの容器が持ち込まれたのが密室が破られた後だとは言い切れないはずだ。それに大神が毒を飲んだのは毒が入ったプロテインの容器を渡されたからだろう。プロテインの容器が現場になかったとすると、大神はどうして毒を飲んだんだ。そうね、その説明もしておかないと。だけどその前にみんなに一つ確認しておきたいことがあるんだ。確認って？そのプロテインの容器に関してなんだ。大神さんの死体を発見した後、誰かあれを蹴飛ばしたりしなかった？何の話だ、誘導尋問か。いいから答えて。身に覚えがないな。ごめん、やってないよ。俺じゃねえぞ。オナチック、私も蹴飛ばしてないけど。これで分かったわ。やっぱりあのプロテインの容器が持ち込まれたのは密室が破られた後だったのよ。いい加減にしろ。なぜ言い切れる？俺に分からんことをなぜ言い切れる？間違いない。あのプロテインの容器、密室が破られるまでは娯楽室にはなかったの。じゃああの容器は密室が破られた後に持ち込まれたのか？いや、そんなはずはない。あれはずっと娯楽室にあったはずだ。もちろん密室が破られる前からな。間違いない。あのプロテインの容器、密室が破られるまで娯楽室にはなかったの。じゃああの容器は密室が破られた後に持ち込まれたのか？いや、そんなはずはない。あれはずっと娯楽室にあったはずだ。もちろん密室を破られた。それは違うよ。現場に落ちてた容器の周りにガラスの破片が散らばってたのは知ってるよね。お前が割った窓ガラスの破片だったな。それがどうした？あの破片が散らばってたのはプロテインの容器の周りだけじゃなかったんだ。あの破片は容器の下にも散らばってたんだよ。なんだと？ガラスの破片が容器の下にあるってことはさ、プロテインの容器が置かれたのは窓ガラスが割られた後ってことになるよね。つまり密室が破られた後ってことだよ。そうか、そういうことか。さっきギリギリがあの容器を蹴飛ばした者がいないかと聞いていたのは、破片の上にあったのは誰かが容器を蹴飛ばしただけかもしれない。その可能性を前もって潰しておくための質問だったのね。おかげではっきりしたでしょ。密室時の娯楽室にあったのは毒薬の瓶だ。プロテインの容器はあの部屋にはなかったのよ。だけどそれらは密室が破られた後に入れ替えられ、その結果プロテインの容器が娯楽室に置かれ、毒薬の瓶は化学室に置かれることになったのよ。
だとすると大神が毒を口にしたのはなぜだ。毒の入ったプロテインの容器を受け取ったからこそあいつは毒を飲んだんじゃないのか。いや、そうじゃなかったんだよ。きっと大神さんは毒薬の瓶から直接毒を口にしてしまったんだ。密室時の現場にあったのは毒薬の瓶だけとなる。それ以外の可能性は考えられない。大神は毒と知りつつその毒を飲んだということか。そんな馬鹿げた話が。会ってみろ。それと話してみろ。いや、話してくれ。まず最初にはっきりさせておかなければならないのは、密室時の娯楽室にあった毒薬の瓶、それを科学室の棚から持ち出した人物についてよ。朝日ナッチが持ち出してオーガに渡したんだろ。苗木くんはどう思う？これだ。僕は大神さん自身だと思う。殺されたオーガチンが自分で毒薬を持ち出したってこと？何言ってんの？そんなわけないじゃん！いいえ、大神さんが科学室に行っているのは確かよ。しかも毒薬のある C の棚にね。嘘だよ！そんなの嘘だよ！なんでそんな嘘言うのさ！神さんの足の甲に黄色い粉末が付着してたのは知ってる？足？この黄色い粉末だよ。確か科学室の棚の前に撒き散らされていたのも黄色い粉末だったよね。つまり大神さんの足の甲に付着してたのはあの科学室の粉末だと考えられるんだ。でもどうして化学室の粉末なんかがオーガの足に？しかも足の甲って。あの粉末が撒き散らされた時大神さんがその場に立ってたからなんじゃないかな。つまり大神さんこそが C の棚で粉末を撒き散らした張本人なんじゃないかな。大神さんがあの瓶を落とした時彼女は粉末が撒かれた方向の反対側に立っていた。だから直撃は避けられたけど、その際に撒った粉末が彼女の足の甲に付着しちゃったんじゃないかな。そう考えられるはずだよね。じゃあなぜ大神さんは C の棚に行っていたの？毒薬を取り出す以外は考えられない。だってあの棚にはそれしかないんだから。違うよ、私だよ。私があの毒薬を。だって犯人は私だもん。違う、君は犯人なんかじゃない。
これが僕の答えだ。大神さんを殺したのは大神さん自身だったんだよ。なんだと、大神自身が犯人だと。つまり自殺ってことか。信じらんない。愛犬フライする以上に信じらんない。確かに信じられない。いや、信じたくないけど、でもそう考えると全ての辻褄が合うんだよ。大神さん自身が毒薬を取りに行き、そしてその瓶から毒薬を口にしたのは自らの命を絶つためだったから。そして解けない密室の謎、あれは解けなくて当たり前だったんだよ。これだ。この密室は部屋の中にいた大神さん自身によって作られたものだったんだ。きっと彼女は邪魔が入るのを防ぐためにあの密室を作ったの。大神さんはその密室に持ち込んだ毒薬を飲み、そこで息絶えた。そしてその毒薬の瓶は密室が破られるまでは娯楽室に転がっていたけど、密室が破られた後ある人物によって娯楽室から持ち出されてしまった。朝日奈さん、あなたも。全ては捜査の撹乱のため。そうなんでしょ。大神さんの死体を見つけた時、あなたはドアの入り口付近に立ち尽くしたままだった。その理由はあなたはすでに大神さんの死を知っていたから。そしてその入り口付近に毒薬の瓶が転がっていたから。朝比奈さんが毒薬の瓶を拾ったのはあの時だったんだよね。死体を発見して驚いていた僕と、死体の反応を確かめていたキリキリさんの目を盗んだ。それに今思えばその後の朝比奈さんの行動も何かおかしかったわ。あなたはみんなを呼びに行くと言っていたけど、本当は容器の入れ替えを行うために科学室に行くのが目的だったんじゃないの。そして科学室に行ったあなたはすぐにプロテインが保管されている A の棚に向かった。そこで娯楽室から持ち出した空の毒薬の瓶にプロテインの中身を移し替えると、空のプロテインの容器だけを持って科学室を後にした。そう考えればあの足跡の辻褄も合うはずよ。その後急いでみんなを集め、そして娯楽室に戻ってきた朝比奈さんは、みんなの視線が大神さんの死体に向けられている隙にプロテインの容器をこっそり現場に落としたんだよ。あの時気づくべきだったのかも。本来の朝比奈さんなら誰よりも真っ先に大神さんの死体に駆け寄るはず。本来の朝比奈さんならこの状況で大神さんの死体から離れるわけがないんだ。大神さんは自殺だった。朝比奈さんはその事実を隠すために一連の偽装工作を行っていたのよ。死の真相が隠せるなら自分が疑われても構わない。あなたはそう思っていたはずよ。だからこそあれらの証拠をあえて現場に残したままにしたんでしょ。粉末に残った足跡や入れ替えた後の毒薬の瓶、それらの重要な証拠を。朝日奈は自分が犯人と見せかけるために偽装工作をしていたというのか。違うよ。私が殺したんだ。私がさくらちゃんを殺したんだよ。朝比奈さん、もういいんだ。もう終わったんだ。違う。
よ。いや、終わらせなきゃダメだ。もう終わらせなきゃダメなんだよ。の全貌だよ。今回の事件は大神さんがある人物たちを娯楽室に呼び出したところから始まったんだ。呼び出されたのは葉隠れ君、深川さん、戸上君の3人。呼び出された3人のうち最初に娯楽室に向かったのは深川さんだった。深川さんは一足先に娯楽室に行き、ある場所に身を潜めたんだ。娯楽室のロッカー、深川さんはその中に隠れたのだよ。そして大神さんが娯楽室に入るところをロッカーの中から見てたんだ。次に娯楽室にやってきたのは葉隠れ君だった。そこで大神さんに殺されると勘違いした葉隠君は取り乱してしまい、思わず娯楽室にあったモノクマボトルで大神さんを殴りつけてしまったんだ。大神さんを殺してしまったと思い込んだ葉隠君は慌てて偽装工作に取り掛かった。テーブルの上にあった雑誌に大神さんのダイイングメッセージとしてある人物の名前を書いたんだ。深川、つまり深川さんの名前を書くことで彼女に罪をなすりつけようとしたんだよ。だけど当の深川さんはその様子を見てたんだよ。隠れてたロッカーの中からね。深川さんはすぐにロッカーから飛び出し、捏造された雑誌を棚に隠した。だけど彼女はそこでミスを犯してしまったんだ。そのミスっていうのは、彼女は雑誌を棚に戻す際、上下逆さまの状態で戻してしまったんだよ。その直後、目を覚ました大神さんを目の当たりにした深川さんは、大神さんの出血を見たせいで気絶してしまった。それによって彼女はジェノサイダーショーへと人格交代したんだけど、そこで目を覚ました彼女に
血まみれの大神さんを見て、やっぱり取り乱してしまった。そして葉隠君と同じように手にしたモノクマボトルで大神さんを殴打したんだ。これが大神さんの頭部に2つの傷があった理由なんだよ。大神さんを殺したと思い込んだ彼女はすぐに証拠隠滅に取り掛かった。自分が割ってしまったモノクマボトルの破片とクイーンのモノクマフィギュアを処分することって。こうして大神さんは同じ凶器で2回も殴打されることになったわけだけど、でもその2回の殴打の後でも彼女はまだ生きていたんだ。じゃあ大神さんの本当の死因は何だったのか。それは大神さん自身が化学室から持ってきた毒薬だったんだ。彼女の娯楽室を密室にし誰も入れない状態にした上で毒薬を飲む。鍛えたんだ。そしてその死体を僕らが発見した。死体を発見した僕らはドアの窓ガラスを割ることで密室を破ったんだ。でもその時すでに大神さんが自殺したことを知っていた人物がいたんだよ。その人物は娯楽室に落ちていた毒薬の瓶をこっそり持ち出し、そして僕らが見ていない隙にプロテインの容器を代わりに置いたんだ。そうすることで僕らの疑いを自分自身に向けさせようとしたんだよ。今回の学級裁判を間違った結論に導くためにね。そしてそんな偽装工作を行った人物こそ、朝日奈さん、君なんだ。これが今回の事件の真実だよ。大神さんは自ら命を絶ったんだ。朝比奈さんはその事実を隠すために自分が犯人だなんて言ってたんだよね。それは真実だと。だが苗木、どうしてお前が、どうしてお前ごときがそこにたどり着けたんだ。俺がたどり着けなかった真実に。それはまだわからないの。人間は計算や損得だけで動くわけじゃない。だからこそ人間は難しい。あなたはそれを理解していなかった。だから真実にたどり着けなかったのね。言ったでしょ、人の感情というものを軽んじているといつか足元を救われる。こらこら、これでオチがつきましたみたいなムードになってるけどさ、お前だったら忘れてない？まだ投票タイムが終わってないよ。ああ、そうだったわね。本当に忘れてたの？テンション下がるな。でもさ、こういうのってお決まりだからさ、一応やっとかないといけないんだよね。じゃあ、面倒かもしれませんけど、お手元のスイッチを押して投票してください。投票の結果、黒となるのは誰なんでしょうね。その答えは正解なのか不正解なのか、どうなんでしょうね。
存在って。なんだと？おい。どういうことだ？ひでえぞ。朝比奈。
朝比奈。え？我は。頼みがあるのだ。え？プロテインを。どういうことだべ？もちろん。うん。残念。本当だよ。それで
よ。キャボーン。いい加減にして。はい、知っての通り我は黒幕の内通者だった。黒幕は我が一族の道場を人質に取ることで我に手先となるよう命じてきたのだ。我の代で滅ぼすわけにはいかぬ。だから我の命に代えてでも守らなければならぬ、そう思っていた。そして黒幕が我に命じたのは殺人を犯せという命令だ。だがそこでお主たちと生活を続けていくうちに、朝日奈と生活を続けていくうちに我の決意は揺らいでいった。我を親友と言ってくれる人物を裏切れない。我は決めたのだ。もう引かぬ、もう媚びぬ、もう顧みぬと我は決心したのだ。お前と戦うと。ぷっぷっぷ。だが皆が我を恨むのも当然だ。すべては我の弱さが招いた結果なのだからな。それがお主たちを裏切ったことへの罪滅ぼし、そう思っていた。事態は我の力だけでは収まらなくなっていた。そしてそれこそが黒幕が我の裏切りを公表した本当の目的だったのだ。だがそれも全ては我の責任。我が殺すのは我自身だ。
主たちにはその価値がある。我の命をかける意味がある。お主たちがどう思おうと我の大事な仲間に他ならないのだからな。謝らせてくれ。我らは憎しみ合う敵同士などではなく、協力すべき仲間同士なのだということをな、朝比奈よ。お主は何としてでも生き延びてくれ。仲間と共に生き延びるんだ。必ず生き延びるんだ。しょうがないな。おっちょう。うぷぷぷぷ。ぷぷぷぷ。は？はにゃにゃ。そうだな。どうだ。うほう。何さ、何なのさ。イライラ。ほら。ふう。Thank you.
か？当然だ。何度も言わせるな。どういうことだべ？違うよ。
どうしたの？やはりね。実は、どういうことだ？ドキドキ。じゃあ、そうそう。え？うん。え？プププププププ。朝日奈よ、
なたは。ドキ。ねえ。おう。ゲイドよ。なんだ。ま、うん。ありえん。黙れ。校内放送です。午後10時になりました。ただいまより夜時間になります。まもなく食堂はドアをロックされますので、立ち入り禁止となります。ではでは、いい夢を。おやすみなさい。
キレギリさん。そうよ。キレギリさん。だからそうよ。そっか、キレギリさんか。そうね。ねえ、そう、それは ちょっと。ぬぬぬ、お前もか。お前ら。そうね。ねえ。行きましょうか。
じゃあね。草場ムクロ。草場ムクロ。この学園に潜む16人目の高校生。超高校級の絶望と呼ばれる女子高校生。草場ムクロに気をつけて。